静岡おでんをいただきたいと思います。すごい染みてて美味しい。もつが梅津って僕は初めてですけどね。これも静岡おでんの特徴でしょうか。じゃあちょっと他のも。もつですね。うん。おいしい。この湖の湖上でおでん、いかがですか。